から決まっていたような遠い昔から分かってたような見えない線の上をたどるように導かれて愛交差する世相背中合わせの光と影のように強く惹かれるミスティフィカシオ耳元でささやき呼ぶ声に振り向けば気づかぬうち開かれてた扉少しの偶然と必然をつなぐように動き始めた二つの椅子とは記憶の糸を手繰り寄せるようにパズルの隙間を埋めてくように語り継がれる運命にも似た長い道のりの先にあるマナー一つ一つの刹那に刻まれた揺らぐことない楽でファベリテ手招きされるように近づけば見えるなど知らず知らず Cosmic Lucky
友達との笑い話にいるわけいいよ。そんな場所